はい、お疲れ様です。トレの辺の続きをやっていきましょう。前回はこの3ドアの、パネルを取りましたね。なかなか大変だったんですけど、今日は、そのパネルをこのボディにつけていきたいと思います。今とりあえず仮に置いとるだけですけど、結構サイズとちょっとカットして合わせながらやっていかんといけないですね。で、錆びとるところとかはなるべく切って、新しく溶接したりとかしてみたいと思ってます。なので、ようやくガスも来ましたんで、心配しとったこの、日本製じゃないですけど調整器、ガス漏れもなさそうなんで、ひとまず安心と。で、よいしょ。延長コードとかも作ってですね、溶接機本体も動くようになりました。相変わらずちょっと使い方が分かっとらんのですけど、今回とりあえず、ガスありの、半自動溶接、ミグですね。この辺もなんかアーク調だったりとか、このインなんちゃらかんちゃら、ワイヤーの、K、今回08使いますので08で、この辺この何本に合わせればいいかちょっとわからんのですけど、とりあえず鉄板自体も08ですんで、一番最弱でちょっと練習してみたいと思います。胚芽産業さんのヨツカというブランド、いかがなものなのか。この、1万円の溶接機よりは格段に使いやすいと思うんですけど、ちょっと試しに使ってみたいと思います。これ 2T にしとけばいいんですか？2枚ともくっついてしまいました。圧倒的に使いやすいですね、こっちの方が。溶け込み具合とか、あと安定してますね。で、やっぱり薄板ですんで、線付けみたいなやつを連続してずっと、冷めたらやって、また冷めたらやってっていう感じの方が良さそうですね。これやっぱり連続してずっと溶接すると、穴が開いてしまいますんで、点付け溶接を繰り返しながら、ここら辺の感じをずっと続けていけるような練習をもうちょっとやります。はい、2枚目。しっかり溶け込んではいますね。まだちょっとこの辺とか穴が開いちゃったんですけど、これはだいぶ綺麗にできるんじゃないでしょうか。あとはもう慣れ次第な気がしますね。ならもうちょっと練習しといて、次の作業に行きたいと思います。なら、まずはおそらくこいつを先につけていくことになると思うんですけど、これ後で塗ってあるんですかね。ラッカーとかその辺で塗ってあるような、見た目ですね。ポロポロ剥がれてきますんで、一旦この塗装とかを全部剥いでしまおうと思います。この左側のフレームですけど、見れば見るほどなんか腐ってるんで、こいつを使うのはやめときましょうかね。前回動かした赤いフレームが向こうにあるんですけど、あれのフレームがまともそうだったんで、そいつを片っぽは使いましょうかね。ちょっと雨が降ってますんで、こいつを先に、つけちゃおうかなと思います。
錆取った部分切り取りました。なので中身はこんな感じになってました。表がこれだったんですけど、中はこんな感じでしたね。塞いでいくんですけど、サンダーの刃が入りませんでしたので、深めに刃を入れたんで、裏の方とかも切れてしまっておりますね。ここも溶接をもう一度しっかりして、表の方、裏ですか。裏の方も鉄板を溶接していくんですけど、とりあえず、建築の金物ですかね、がありましたんで、こいつを貼っつけようと思います。そうですね。予定はこんな感じで。それじゃあ溶接していきましょう。はい。なら、溶接完了しました。まあまあ、いい感じじゃないですか。ちょっと一部、この辺ですね。この辺をちょっと削りすぎて失敗したんですけど、まあ、最初よりは断然いいと思います。次はこれに、とりあえず防腐処理しときましょうかね。使うものはとりあえず、サビキラー、塗っていきます。なら、少し水で薄めたものを、この辺は、溶接していきますんで、後々。ちょっとここら辺を避けて、中だったり、この外回りの、ここから先ですね、この辺とかを塗っていこうと思います。それじゃあですね、これが乾くのを待ってる間に、こちらの準備の方を進めていこうと思います。先ほどのやつがここからここに繋がってくるんですけど、こういうところですね、この辺はいらんはずです。切り取ります。で、ここら辺が、てかこの、後付けの、なんでしょう、ビス穴みたいな、両サイドについてるんですけど、もしかしたらこれは前のオーナーさんが走るときはこの状態で走って、で、なんか荷物乗せるときは、ここにパネルかなんかを敷いて、ここで固定しとったんかもしれませんね。よくよく考えたら、あそこにあれはつけれるんですけど、ここの位置がわからないんですよ。このバランスパネル、こいつを先につけて、そしたらここに穴が2箇所、こことここにあると思うんですけど、ここにさっきのフレームの一番お尻の方がくっついてきますんで、一旦先にこれをつけんといけんですね。ここが少しぶつけてるんで、これもちょっとこっち側に叩いて、この辺はちょっと綺麗にして、サビキラーでも塗ってにしますかね。その作業をやっていきます。まずあとこんな感じです。もうちょっと綺麗にせんといけないですね。もうこれもいらないですし。サビも、ある程度取ってですね。で、形をもうちょっと戻して、この辺も綺麗にしてからつけていきます。これも乾くの待つんですけど、今ふと見たらですね、この中見えますかね。こう見るとフレームの中も結構錆びとるんですね。ここはもうどうしようもない。錆び止めを吹いて延命処置ぐらいしかできないですけど、
このボルトがここ出とるじゃないですか。で、まあこの下にはないんですよ。折れてますね。で、ここのボルトは確か燃料タンクを吊るボルトですんで、こいつを取っとかんといけんですね。取れるんでしょうか。ちょっとやってみます。いっそのことね、ナットが溶接してあるんですけど、これごと取っちゃいたいですね。こんな簡単に取れたら溶接してる意味がないですもんね。あ、取れました。こんな簡単に取れるんですね。ここには新しく、ボルトを上から入れましょうか。今まではまあ言えばこれがボルトだったとしたら、まあここにナットが溶接してあって、そいつに、これを締めていくっていうタイプだったんですけど、このボルトを上からこういう感じで、まあこれがボルトだとして、こういう感じで出しとけばいいんじゃないでしょうか。まあタンク止めるときにこの溶接が取れちゃって中で共回りするなんてなったらまあ悲しいですけど、まあやることは一緒ですもんね。仮にここにナットを溶接しとったとしても、ナットの溶接が外れた時の方が最悪ですんで、どっか転がっていっちゃいますし、なので上からボルトを入れとこうと思います。手元が見えんのでむちゃくちゃですね。綺麗なとこまで持ってますけど、とりあえず男の溶接デフロック並みにモリモリにしときました。とりあえずこの中にですね、まあ、シャシブラを吹いときましょうかね。これでもかってぐらい吹いときました。やらないよりはマシですね。なら次はバランスパネルを腐っとるところとかはこういうところですね、切って貼ってして本体の方につけていきたいと思います。4箇所とも終わりました。ここに当てがってみましょうか。こんな感じですかね。ここはですね、若干へこんでましたんで、この出が合わないです。引っ張り出そうにも硬くてですね、引っ張り出せませんでしたので、まあ、ここはちょっと合ってないですけど、ここでこのまま溶接してしまいますかね。まあ、こちらはへこんでませんので、でも一緒ですね。隙間を、どうやってくっつけながら溶接できるかですね。フレームの方もサビキラー乾きましたんで、なんかちょっと汚くなりましたね。まあどうせ後でなんか色塗るんでまあいいでしょう。そしたら、このスポットを2箇所揉んでますけど、これが、スポット揉んだところがここに合わさってくるんですよ。こんな感じで両方こんな感じですね。で牽引フックがこれで、入る長さにカットせんといけないですね。順番的にはどっちが最初の方がいいんでしょうか。まあこっちかですね。こっちを先に溶接したいと思います。
はい、溶接完了です。まあもうちょっとサンダーかけたらもうちょっと綺麗に見えるんでしょうけど、デコボコしてますんで、出っ張った部分の鉄板が薄くなってしまうんで、まあとりあえずこのぐらいにしときますかね。あちらも OK です。だいぶしっかりくっついたと思いますね。さすが 200V。車を引っ張っても大丈夫です。このパネルの強度の方が心配ですね。そしたら、次に、フレームをつけていきましょうか。そうですね。まあ1センチぐらいですか。まあちょっとぶった切ってみましょう。もうちょいですね。こんなもんですかね。だいたいここが面になるように、もうちょっと下かな。まあぼちぼち隙間が空きました。こっちなんてもう何ミリ ?5 ミリぐらいありますね。無計画に切るとこんなことになります。まあ、こちらは多分このまま溶接できると思うので、溶接して、こっちは、まあ、中に同じぐらいの厚みの当て板して、ここ持っていきましょうかね。ちょっとサビキラーが予定よりもこっちに来てますんで、ちょっと落としてから溶接します。はい、溶接完了です。まあ汚いですけど、まあ中なんでいいですかね。あとはまあここに、まあ錆止め塗っといて隠す感じです。くっついとったら OK なんで、このぐらいならまあ OK ですね。後ろの方も、溶接終わって、とりあえずフレームがつきました。なので、強度結構バッチリだと思いますね。人間が乗ってもびくともしないはずなんで、ちょっと乗ってみます。お、大丈夫ですね。ちょっと怖いですけど、まあ、こんなんじゃ折れるはずがないんで、まあ、バッチリくっついてると思います。反対側、こちらもやらんといけないんですけど、まあ、今日は晴れてますんで、これを取りましょうか。この辺は腐っとるんですけど、中の方はまあまだ生きてそうなんで、まあこの辺ぐらいでぶった切って、使えそうなところつける感じですかね。はい、取ってきました。サンダーでぶった切って、まあ、ちゃちゃっと取ってきましたね。隣の家が近いんで、短時間で、まあ10分もかからず取ってきました。まあ言って、これも大概ですね。どっちもどっちです。どちらかといえば、こっちのフレームの方が生きてますかね。微妙ですね。穴開きました。もうこれしかないんで、これを使います。まあ少しでもマシな状態にしたいと思います。錆び方がなかなか気持ち悪いですね。はい、ならとりあえず
まあ若干まともにはなったんじゃないでしょうか。穴はなくなった感じですかね。サビキラー塗っときました。こちらの長さはまあいいぐらいですね。むしろあっちが中が足りんぐらいです。ここが結構腐ってますんで、最初にここを作っちゃいましょうか。やはりこちら側はすごいドンピシャでしたね。隙間がひどいです。まあなんかで埋めながら溶接します。はい、溶接完了しました。なかなか、隙間を埋めるのが大変でしたね。中はあまりにも汚いです。まあ見た目は汚いですけど、まあ森に盛ったんで、だいぶ、まあしっかりくっついてるとは思います。まあどうせ見えんくなるとこなんで、いいですね。外側はこれから削りますけど、なかなか大変そうですね。裏もだいぶ盛りました。完了ですね。で、削りも OK です。まあ、少し粗が目立ちますけど、いいんじゃないですかね。このぐらい。で、反対側もこんな感じですね。こう、ボコボコしてますけど、まあ穴はなくなったんで。ちょっと乗ってみましょうか。おそらく大丈夫なはずです。大丈夫ですね。バッチリだと思います。なら、錆止め塗っときます。